69回アミューズメントマシンショーバンダイナムコゲームズブースへようこそお越しくださいました。さあこれよりこちらのステージでは太鼓の達人ドンダー日本一決定戦2011決勝大会を始めてまいります。さあ皆さんもうワクワクしていますよね。7月から全国652店舗で予選が開催され約5000名の方が参加してくれました。さらに8月から9月にかけて全国を22のエリアに分けたエリア大会が開催され、本日そのエリア大会を勝ち抜いた22名がこの決勝大会の会場に集まってきてくれています。すごいですね。そして今日この会場で2011年のドンダー日本一を決める決勝大会が開催されるというわけです。皆さん心の準備は大丈夫ですか？予選大会参加総数約5000名の中で誰がドンダー日本一なのかはっきり決めようじゃないかというのがこの大会なんですね。さあということで、それではこの大会の審判をご紹介してまいりましょう。太鼓の達人開発日記や太鼓の達人ツイッターでおなじみ、株式会社バンダイナムコゲームズ太鼓の達人プロジェクトチームの江藤さんです。江藤さんどうぞ皆様大きな拍手でお迎えください。こんにちは、太鼓チームの江藤です。はい、こんにちは、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、ということで決勝大会いよいよやってまいりましたよね。はい、そうですね、すごいにぎわいで、もうありがとうございます。そうですよ、しかもこの5000名の中から見事勝ち抜いた22名ということで、どんな大会になると思いますか？そうですね、もう全国トップレベルの腕前が見れるんじゃないかと期待してるんで、ぜひ頑張ってもらいたいですね。そうですよね、なんかリストを見てみたら下は13歳から上は22歳までだということなんですけど、かなり年齢層もそうですね、幅広く遊んでいただいてとても嬉しいですね。13歳の方なんてね、もう太鼓の達人今年で10周年なんですけど、もう3歳の時にはあったということですからね。そうですよね、3歳からやってたらちょっとびっくり、ね、すごいですよね、先が恐ろしいです。はい、そして今回この決勝大会も10周年ということでライブ中継されるって本当ですか？はい、そうなんです。ですね、バンダイナムコライブ TV と、まあ これですね。おー、すごいですね、これでもう。なるほど、盛り上がりますね。ぜひ皆さん帰ってからもね、アクセスしてもらいたいと思います。はい、そうですね、後日また見れるようにする予定でもありますんで、今日出場される方も自分の腕前を後から振り返るようになりますんで、はい、もう帰ってから自分のね、はい、このゲームプレイをムフフと言いながら見てほしいと思います。はい、はい、そして他にもバンダイナムコゲームズの Facebook 上でも発信されるわけですよね。はい、そうなんです。ですね、アミューズメントマシンショーのこちらのマシンショーになってますけど、はいはい、東京ゲームショーがあちらの方でやってますけど、はい、あっちの方も情報こっちの方で出てるんで、あ、今一番上に出てるかな。次々にアップされてますね。はい、こちらは Facebook になってますね。こっちもよかったら見てください。はい、日本国中どこにいて もうこのゲーム会場が味わえるということで、もう本当に最新情報満載ですね。さあそれから江藤さんといえばやはり太鼓の達人のツイッターでもおなじみですけど、はい、先ほどもつぶやかれてましたよね。そうですね、結構ギリギリまでやってましたよね。はい、そうですね、まあ、つぶやきたい気持ちもたくさんありますが、はい、今日は審判の方で本職よろしくお願いいたします。まあ、はい、審判って言っても、まあ、彼らが頑張るだけなんで、もう頑張るだけだから、はい、もう本当に後押しするだけで頑張ってツイートしようかなと思うので、はい、はい、間違っても内職しないようにお願いいたします。はい、審判に専念していただきましょう。そして皆さん向かって左手の模型気になりますよね。あれは何ですか？あちらはですね、はい、今年の12月にウェーブさんというかとこから発売予定の、はいはい、初代の太鼓の達人のプラモデルになってます。超レアものじゃないですか。そうなんですよ。で12月発売なんで、はい、まだもちろんゲットできるわけじゃないんですけども、今回この大会で優勝した方には特別にあちら あのプロが仕上げた、まだ世界に1点しかないあれを差し上げようと思ってますので、世界でたった1つしかないこのプラモデルをサプライズということで、はい、優勝者にはもらえるというわけなんですね。ぜひ優勝してもらいたい。ありがとうございます。そうですね、はい、それでは早速決勝大会の方に移りましょうか。はい、それでは江藤さんはその審査席の方に移動していただきましょう。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう皆さんも今か今かと待ち遠しいですよね。
さあということで早速、大会の方を始めてまいりたいと思いますが、その前にまずは大会主催者より、開会の挨拶をさせていただきます。挨拶させていただきますのは株式会社バンダイナムコゲームス太鼓の達人14、藪下達久プロデューサーです。藪下プロデューサー、どうぞ皆さん拍手でお迎えください。はい、皆さんこんにちは。わー、すごい元気ですね。ありがとうございます。今日お集まりいただきまして本当にありがとうございます。太鼓の達人のプロデューサーの、藪下と申します。太鼓の達人はですね、今年10周年ということで、この大きな節目にですね、こういう大会が開催できたということはすごく、もう嬉しく感じます。皆さんもですね、今日一日、特に挑戦者の方はね、本当に頑張っていただきたいなと思います。で、太鼓の達人10周年なんですけども、今までこちらのね、兄弟で皆さんご存知の兄弟で遊んでいただいたと思いますが、本当に長く遊んでいただいて、感謝しております。ありがとうございます。で、これからはですね、今日お披露目させていただいています、新しい太鼓の達人ですね、あちらの方で引き続き、変わらず遊んでいただきたいなというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。で、今日ですね、これから、大会の方を開催させていただきたいと思いますが、皆さんどうですか、体調はバッチリですか、緊張してますか。今日の大会はですね、こちらのステージで、大会の方決戦をね、繰り広げるということで、かなり皆さん緊張してるんじゃないかと思いますけども、普段のね、力を、バッチリ出してね、ぜひ頑張っていただきたいと思います。はい、それではですね、これより、太鼓の達人ロンダー日本一決定戦2011を開催いたします。はい、皆さん盛り上がっていきましょう。ありがとうございました。さあ、それでは先ほども決めました、本日の気になる対戦トーナメント表をご覧いただきましょう。こちらになります。さあ、競技は22名によりますトーナメント戦で、敗者復活はありません。トーナメント表の組み合わせはあらかじめ出場者の立ち会いのもと抽選された結果がそのまま反映されています。対戦者の2名が同時にプレーをして得点の高い選手が勝ち上がりとなります。トーナメント表のどのブロックに入るかで試合数も若干違いますけど、そこら辺はご了承くださいね。なお急遽ですね、欠場者が出たため1回戦不戦勝の枠もありますが、まあ、運も実力のうちかもしれませんね。ご了承ください。さて、続きましてはルールのご説明です。まず1回戦の対戦方法です。1回戦は2曲プレーをしていただきまして、合計点数の高い選手が勝ち上がりとなります。出場者の皆さんはこの決勝大会1回戦でのエントリー曲というのをあらかじめ決めていただいております。プレイヤー同士でじゃんけんをして、勝った方が自分のエントリー曲を1曲目にプレイするか2曲目にプレイするかを選択します。つまり1曲目にプレイするのを先行、2曲目にプレイするのを後攻と考えていただければいいと思います。ただし1回戦不戦勝の枠の方は、自分のエントリー曲ではプレイせず、2回戦から別の課題曲でプレイしていただくこととなります。そして先行プレイヤーは1曲目のプレイポジションを右にするか左にするかを決めて、それからプレイします。その後2曲目を続けて、今度は、高校プレイヤーが同じくプレイポジションを決めてプレイします。こうして2曲プレイをしていただきまして、合計点数の高いプレイヤーが勝ち上がりとなります。お分かりいただけましたか。2回戦以降は改めてまたご説明いたします。あとは事前に説明させていただきましたルールを守って、ロンダー精神にのっとって頑張っていただこうと思います。